どうも、かいさくです。さあ、今日なんですけども、まあ、小部屋ということなんですけども、なんとですね、あ、今日はちなみに安武さんとともさん、はい、ダブルスタンバイでありがとうございます、はい、なんですけども、ですね、まあ、ちょっとかんちゃん、うちのかんちゃんがね、以前ちょっとまだメインでは公開する予定のやつなんですけど、大阪に一人で来たんですよ、カンナがね、はい。その時に、ちょっと時間が長く空いたんですね。はい、そしたら、なんか、安武さんが、はい、カンナと、あと、オイサック。まあ、知ってる方は知ってるかもしれないんですけど、うん、うちの兄サックの息子ですよね。オイサックとカンナの二人旅っていうのを撮ってくれたのね。そうですね。ね。おー、いい、すごい。すごいいいっすよね。二人旅って言っても、その、遠く行ったんじゃなくて、本当に空き時間が2時間ぐらいあったんか。はい。で、そこで、なんか、物を食べたりなんなりっていうのを、安武さんがアドリブで回してくれたんですよ。うん。素晴らしい。そう、カイサック、小部屋どうですかって、うん。すんごい仕事ができる。ねえ、いい。素晴らしい。どう思いますか、トンボさん。なんだいやいや、なんだはおかしいでしょ。なんか聞き方が嫌だったぞ、今。いや、どう思うんかなと思って。どうした顔。ちょっとね、最近ちょっと噂があって。噂あのなんか、うちの自宅まで噂が流れてきてるのが、はいはいはい、最近まあちょっとコメント欄、メインのね、あの動画のコメント欄でもう安武さんの株が急上昇してて、あのトンボさんがちょっとね、はいはい、あの全然ね、はい、飛んでいってないますよね。ずっとピタッと止まってますよね。そうですね、一番低い位置でピタッと一番低い位置誰かにこうされてんじゃん、はい、どうなっているんですかカジサック。でも逆にこれ聞きたいんですけど、はい、まだまだね、二人旅はまだお送りしてないんですが、はいはい、トンボさんもできるんですか、そういうなんかカンちゃんとオイサクがじゃあ例えば二人旅行った時カメラ回してなんかうまいことできるんですか。もちろんですよ、相撲取らせますよ僕だって真剣相撲面白いね、はい、面白い。だ今後さ、こういうのそういうのもちょっと撮ってもいいかもね、はい。まあ、1回ねメインで嫁サックのメイク動画っていうのでやったんですけども、はいはい、まあ、ガチのメイク動画の時は安武カメラ、そしてちょっとふざけた時はトンボカメラみたいなんでやってみたんですけど、はい、そういうのもありかもね。あ、そう、あ、そうですね、うん、同じまあ、ユアは同じ素材で、そう、はいはいはい、別の。ただトモさん言うときますけど、はい、あのカンちゃんに相撲取ってなんか言ったら一撃で嫌われるから。一撃で確かに、うん、そうですね、気をつけた方がいいですよ、はい。でも今回はなぜね、安田さんがちょっと回してくれて、はい、なんか楽しい感じになってるんでしょ、はい、めちゃくちゃ幸せな動画になってます。楽しみ。ちなみに僕も見てないですし、うん、僕同行してないですから、うん、ここから先は解釈1ミリも出てこないですけども、うん、皆様見てみてください。お願いします。どうも、おいさくです。どうも、かげらかなですありがとうございます。なんかあれで聞いたんですけど、はい、この、まあ、かんちゃんよく大阪来るでしょでも一人で来ること少ないでしょ。初めてだよこれ。初めて二人っきりになるのも、うん、初めて、うん、らしいね。そうだからせっかくだからなんか二人で好きなことやってもらおうかな。そこをちょっと回させてもらおうかなと思うんですけど、いいですか。はい、全然いい。どうする。じゃあまずどう来たい。やっぱりたこ焼き食べたい。たこ焼き、あ、いいね。じゃあちょっとたこ焼き、そうくんわかる。たこ焼き、うん、たこ焼き屋さんどこかわかる。わかりません。おいさく、わかんない、はい、ちょっとじゃあ二人で探してみようか。はい、こういこう。いいよ、もう自由な感じで全然大丈夫だから。かちゃん場所知ってる。ね、なんかさっき見たんだよね、タコのマーク。タコのマーク、タコがボーンってあるところ見たんだよ、どっかの曲がり角で。タコのね、かんちゃんやっぱ楽しい。その、そうくん、あ、おいさくと、おいさくと二人きりになることあんまないから楽しい。うん、遊んでる感覚だからめっちゃ嬉しい、うんちっちゃい頃もさ、うん、一番上がいいじゃん、うん、だから、うん、二人っきりになることは本当に初めてなの、うん、そっかそっか。そう、必ずニーニーがいたからね。本部、何個入りしますか。6個でいいか。6個で、6個で、はい、続いて見ていてください。そう、めっちゃ柔らかそうなの。どう？
めっちゃいい匂い。うるせえな。初めて食べる。じゃあ、かんちゃんから食べてみよう。この爪楊枝超珍しいんだけど。え？切り目が先にある。ほら。これ？うまいな。先はね。あ、そう、かんちゃん、そうやって手でできるかね。あ、いいね。そう、そうやって。これね、先っちょがしましまになってて。うん。とんが、そこまでとんがってないんだ。へぇー。たこ焼き用なのかな。ほんとだね。かんちゃんでも確かすごい猫舌だったよね。めっちゃ猫舌。犬舌だよ。犬舌って何？あ、冷たいものを一気にいけない。それ犬舌って言うの？はい。初めて聞いたけど。ダメ、ソクは先行ってお願い。オッケー。ちょっとダメ。いただきます。あの、おやざっく、はい、もしよかったらですけども、はい、いつものやついただいてもいいですか？はい、全然。ありがとうございます。いただきます。熱くない？大丈夫？美味しそうに食べるんだよ。中身は熱々でしっとりしてて、うん、外は海苔が濃くて It's very yummy. It's very yummy. ありがとうございます。じゃあ食べて。全然食べれない。熱い？熱いね。それな。あ、濃い。どう、かんちゃん？本当にとろっとろ。うん、前さ、サプライズでくれたたこ焼きとちょっと似てる感じ。うん、あ、そう。うまいな。これポン酢選んで正解やったな。大正解。また今度行ってみたいな、また、ね、どこに？またこれ次、うん、なんかで撮るときにまたここ来て、うん、次家族みんなで、あ、ここに？はい。一応今二人でたこ焼き食べてるけど、はい、この後どうする？まだ時間あるけど、最近なんか女子に人気の、うん、最近僕知らないんですけどタピオカっていうの、超美味しいんだよ。あれなんなの？なんか黒い入ってる、うん、そのもちもちの、もちもちしてる、そう、もちもちしてるボールみたいなのが入ってて食べれるやつで、おいさくは知らないんだ。飲むとキーとか、うん、コーヒーとかの中に入ってて、コーヒーに入ってる、そう、それをと、そのボールとタピオカを吸えるやつにして、タピオカと一緒に味わって。なるほど。じゃあタピオカさん行ってみたいわ。行こっか。じゃあ食べ終わったら行こうか。本当に東京にも美味しいお店いっぱいある。東京にはいっぱいあるな。ね、で、パパに一回あげたの。したら、気に入った気に入ったって言って、うん、昨日かな、うん、一昨日か、うん、一昨日に、うん、ママにめっちゃタピオカの写真送ってきたんだよ。え？これ飲みます。めっちゃ送ってきて、こんなに飲むのって思った。あれ？めっちゃ気に入ってるなって思った。ありがとう、カジサックのそんな可愛い裏話ありがとう。ママにタピオカの写真送ってるそうですよ、たくさん。おいさくは、はい、かんちゃんは、はい、どういう、おいさくから見てかんちゃんはどういう子なの？あー、やっぱり可愛くて、うん、なんかいつも面白い子、うん、面白くて、うん、もうなんやろ、一緒に遊んでて、うん、やっぱり楽しいっていうか。あ、そう、はい、妹みたいな。そんな感じですね、もう妹のような存在です。うん、実際親戚だしね。あ、はい。吉田くんさん、あと2つ食べる？え？せっかくやったのね。くれるの？はい、頑張ってね。バイバイって。ヤスタケさん2つどうぞ。え？2人とも2つずつ食べたから。はい。ヤスタケさん3人いるんで。めっちゃ優しいじゃん、2人とも。ヤスタケさんはよく食いますもんね。うん、そうね。めっちゃ食べる。そう、あの、カメラ撮っててね。はい。あの、たまに、ヤスタケさん食べてるんですかみたいなコメントとか視聴者さんが。一番食べてんじゃん。そう、言ってあげて、かんちゃん。うん。
一番食べてるよね、終わった後。そうなんだ、食べていいじゃん。はい、ありがとうございますって言いながらめっちゃ食べる。そうなんですよ。じゃあ2個もらうね。はい、回してみるカメラ。じゃあ持ってみる、かんちゃん。じゃあかんちゃん撮ってくれる、ちょっと。じゃあせっかくね、かんちゃんが、せっかくかんちゃんがたこ焼きくれたんで、いただきます。いただきます。うん、熱い。美味しいね。美味しいでしょ。うん、美味しい。撮れてます。うん、バッチリやな。どこ撮ってる。顔しか映ってないよ。嘘、ありがとう。二人の可愛い動画に安武さんね、別に映なくて大丈夫だから。もう一個どうぞ。え、もう一個いいの。はい、一人二個ずつでいいじゃん。はい、次倉庫回したい。いや、俺も回したい。俺もやりたかったらいいよ。やってみたいです。どうぞ。はい、なかなかね、カメラ持つこともないから。いただきます。うん、おいしい。おいしいですか。おいしい、ありがとう。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ次行こっか。ありがとうございました。ありがとうございます。お気に。次タピオカ食べに行こう。ほんまや、来たね。はい、めっちゃ並んでる。めっちゃ並んでんな。すごい楽しいんでしょ、そのパパと撮影する時も。楽しいよ。おいさくも。はい、嬉しいんだ、出んの。もう何、もうすぐだった。じゃあさ、ミルクティーでもさ、ムスジロとかさ、サンドにしたら。かちゃん、何見てんの。メニュー、メニュー。どうしたのそれ。気になるよね。だって、こっちがエアリー。定番みたいな。めちゃくちゃ種類あるね。めっちゃあるよ。そうなの。おいさく何にするの。僕は、ここに書いてある定番のミルクティーにしようかな。あ、いいね。はい、初めてだもんね。マサゼロでも30でも、定番ってことはおすすめってことなんで。確かに初心者の方、ここに乗ってる人はコメントしっかりしてる。ちょっと言っちゃったけど、ここに乗ってるやつ多分ね、人気だと思う。かんちゃんは、え、かんちゃんはどれにするの。今ね、迷ってるのが、抹茶ミルクティーとミルクティーでもやってる。あー、なるほど。抹茶食べれる。これ抹茶って読むよね。そう、正解。抹茶好きなの。大好き。抹茶アイスとか大好き。買ってじゃあ、何買ったか後で教えてくれる。はい、はい、バイバイ。いや、そんな遠くに行かないけど。買ってこれました。買いました。これ安武さんどうぞ。え、ありがとう、はい、ありがとうね。後で、今ちょっとカメラ回してるから後でもらうね。ありがとう、優しい。かんちゃん何味買ったの。ミルクティー全員。あ、全員、はい、甘めじゃなくて、うん、甘さが 30% 全員で、氷が少なめミルク。そんなの選べるんだ。ちょっとじゃあ、いいよ。いただきます。だからちゃんとタピオカ吸ってね。あ、これミルクティーめっちゃあっさりしてて、この初めて食べたタピオカがもっちもち、めっちゃ最高ですね。もっちもちや。何これ、食レポ上手だね、おいさくは。おいしい？はい、甘さ30正解。うまいな。これをカジサックは一人で買って嫁サックに写真送ってたの。かどうかは分かんないけど、うん、多分ミルクティーだと思う。色がね、甘さ30。本当に仲いいんだね、カジサックと嫁サック。作ってきたんだって言ってママが笑いながら。かわいいね。パパがハマりすぎちゃったらしい。じゃあちょっと行こうか。行こう。もうそろそろさ、
はい、かんちゃんがもう帰らなきゃいけない時間なんだよね。ごめんね、ごめんね、寂しい話しちゃって。お腹が痛い。あ、そう。また夏おいでや。じゃあ来週会えんねや。なんで？あ、そっか。運動会。運動会来んだ。ほら、な。どうせまた会えんねんから。でもその後めっちゃ長い。そうやな。でも2ヶ月か3ヶ月したら会えるか。そうやな。夏休み？はい。今日さ、そんなに時間なかったけどさ、二人で、まあ二人旅というか、ね、やってみてどうでした？めっちゃ楽しかった。楽しかった？最高やな。最高。またやりたい？またやりたい。やりたい。パパありがとうございます。はい、サッカーありがとうございます。そうだね。それが。カジサックのチャンネルがあったからこれできたもんね、はい、またやりたいんだ、うん、それもじゃあお願いしといたら今度もやらせてください。やらせてください。ありがとう。ちょごめん、あの、何ね、さっきもあのエンディングみたいなやつ撮っちゃったんだけど、ちょっとね、お腹すがすいちゃって。まだ行くの？すいた。2人で終わりみたいな感じの空気出しちゃった。うん、うさぎさん、ありがとうございました。それ、いや、違う、じゃあ、どこ行くの？ラーメン屋さん行く。たこ焼き食べて、はい、タピオカ飲んでまたラーメン屋行くの？はい、そう。いや、あれ。めっちゃ行くじゃん。吉武さん、ありがとうございます。いや、めっちゃ返そうとするじゃん。ちょっと最近、いや、あの本当に食べるんだね。うん、はい、食べるよ。食べます。言ったじゃん、食べる。いや、そうだけど、たこ焼き食べてタピオカ飲んでその後ラーメン行くんだね。はい、ラーメン。結局吉武さんついてきたね。そうだね。そうだね。いや、そんな。おじさんも頼んだらいいのに。まあ、いや、そんな、うん、大丈夫だ、ありがとう。よく食べるね。つい。ハニどう？おいしい。うまない。幸せやわ。ミン君辛いの好きだからキムチとかめっちゃ好きで。あ、そうなんだ。はい、キムチとニラの。いきます。これまたこの辛いキムチが豚骨味に合って、この麺のコシ、これ細いんですけど実は腰がよくあって、この全てが整ってるミラクルハーモニー。本当に時間ギリギリのとこでラーメン屋飛び込んだね。やけどしないようにね。はい、うまい。じゃあすぐ返そうとするのやめてくれる。最後まで見ていただきありがとうございます。チャンネル登録お願いします。ツイッターのフォローもお願いします。またお会いしましょう。